第12レースドリームレース2着になりました福井の脇本選手です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。壮絶なレースでしたけど率直に感想はいかがでしょう。疲れるレースでしたね。実際作戦としてはどうだったんですか。ちょっと車間開けてる感じも見ましたけど、いやどっちに蹴りがついたとしてもしっかりその後に仕掛けられるような車間は取っていたって感じです。実際新山選手と北井選手が向き合って、まあ、3番手車間開けていましたけどあのあたりっていうのはもうど、まあ、しっかり後ろを見ずに、まあ、仕掛けることを優先したって感じです。最後深谷選手との番手マクリークの向き合いになりましたけどあのあたりは、まあ、余裕がなかったです、ね。はい、もういっぱいいっぱいでって感じです。状態は実際一掃してどうですか。まあ普通です、はい、普通。まあ、保証さんがものすごいレースで、はい、すごかったって後ろで言ってたんですけど自分の中ではもうちょっと早めに深谷君の横を通過する予定だったので、まあ、出れなかった以上は、まあ、自分の調子がそこまで良くないのかなっていう証拠だと思います。まあ、ただドリームレースらしい素晴らしいレースだったんでこの後に向けての意気込みをまたお願いします。まあ、次の日は休みなのでしっかり休養を入れて次に向けて頑張りたいと思います。